エノク書第57章。エノクの生涯の500年目の7ヶ月目の14日目の例え話。私は真意の非常に高い何千何万もの無数の偉大な天使が天空を揺さぶるように群れ飛ぶのを見ました。そしてその時、古の王が栄光の玉座に座り、天使と聖人に囲まれているのでした。私は大きなナイフに襲われ、まるで雷に打たれたかのようでした。私はそこにひざまずき、顔を地面につけてひれ伏しました。一人の聖なる天使、聖ミカエルが私を導くために現れました。すると、ようやく私は起き上がることができ、失った感覚を取り戻しました。私の弱さに対して強すぎるこの幻影の威力、この空間の震えに耐えることができなかったのです。そして、聖ミカエルは私に言いました。なぜあなたはこの幻影に驚いているのですか。今日までは神の慈悲の時であり、神は地上の民に対して慈悲深く、そして忍耐強く我慢していました。しかし、ついにその真意の力を見せる日が来て、正義の裁きに屈する者、正義の裁きを否定する者、そして彼の名を無意に発する者のために罰を用意したのです。この日は、選ばれし人にとっては契約の日であり、罪人にとっては懲罰の日なのです。その日、オスメス、つがいの怪物が邪悪なものを祝うために送り出されます。メスの怪物はリバイアさんといい、海の底、地下の泉に住んでいます。オスの怪物はベヒーモスといい、目に見えない砂漠で曲がりくねったひだをくねらせているのです。私は選ばれし民と正しき人が住む庭の東、デンダギンというところに住んでいます。私の祖父は、神によって最初に創造されたアダムから7代目の孫にあたります。私は別の天使に、それらの怪物が、その日にどんな力を発揮するのか、それぞれに、どうやって邪悪なものを海の底に投げ込むのかを見せてくれませんか、と頼んだのです。すると天使は私に言いました。人の子よ、あなたは神の隠された秘密を知ろうとしています。そして、私と一緒にいた平和の天使は私に言いました。これらの2つの怪物は真意の力の生き物です。彼らは神の報いによって罰せられるであろう人々を貪り食うのです。そうすれば、子供たちは母親と一緒に、また父親と一緒に飲み込まれます。そして彼らは罪人にふさわしい罰を受け、神の正義は満たされるでしょう。しかし、この裁きの後に慈悲と長い苦しみの時が来るでしょう。本日の話はここまでです。また次回にお会いしましょう。